熊の人365話。窓打つ嵐に夢も破れ、遥けき彼方に心迷う。恋しやふるさと、懐かし父母、思いに浮かぶは森の梢。はい、旅愁いいですね。本当にこうなんか心の中にこうしみじみとくるというかね。まあ普通あのコーラスで歌ったりだそういうことされると思いますけど、まあ僕の歌で大変恐縮でございましたけど、本当皆さん、僕もたまにねこのステージの中に一曲として旅愁を歌うことがありますけど、こんな素晴らしい歌を我があの山奥の熊群で生まれた印籠先生が詩を作られたということを本当に誇りに思っております。ありがとうございます。恋しやふるさと、懐かし父母、夢路にたどるは里の家路。